うん、そうやな。大丈夫？ああ。曲がってる、すげえ曲がってる。誰ぐるぐるするんだ。ぐるぐるだ。曲げの塩梅は木によって異なるため、職人たちは設計図を重ね木の個性に合わせ曲げ、いっそいっそ違う形の船が出来上がる。わずかな音もまたやってる。おい、ボロボロやんか。鮮度、世界文化遺産ハイアンシャドにも使われた高温に強い。おむつごとパンツ脱いだ。脱いだ？うん。おお。大福。何それ。思いしないとね。ごめんごめん。しっぽいしっぽいしっぽい痛いね。どこ行くの？あ、入るの？いいよ。入るだったらいいよ。おやすみ。何度も何度も同じことを繰り返してしまう牛座は水分が入っちゃってるのかな。すると自然から学び始める。間違いね。もう絶やさないぞ。何しとんのあんたら。グーク何しとんのお前、たまねえのに。何しとんのこいつら。あれちゃう。パンツで女の子やと思った。そんなことねえやろ。何しとんのもう。
大福もおとなしくなっちゃったよ。何しとんのあんたが。どこ持ってくの。持ってけやんやろでも。オスだぞ。大福。ちょっと重かったな。やめた。すいません。